2月3日の誕生カカスミ草について花言葉清らかな心無邪気清らかな心カスミ草の花は純白で可憐な姿をしています。その姿から清らかで純粋な心を表す清らかな心という花言葉が付けられました。無邪気カスミ草の英名はベリー SDREETH 赤ちゃんの吐息です。赤ちゃんの無邪気な姿を連想させることから無邪気という花言葉が付けられました。特徴カスミ草は菊科菊属の一年草または二年草の花です。原産地はヨーロッパやアジアで日本には江戸時代に渡来しました。カスミ草の花は直径12センチメートルほどの小さな花が密集して咲きます。花色は白、ピンク、紫、赤などがあり品種によって様々な色合いを楽しむことができます。特に春先のまだ寒さが残る時期に咲く花として親しまれています。性質が丈夫で育てやすい花です。日当たりの良い場所を好み水はけの良い土壌で栽培します。花束やアレンジメントの脇役としてよく用いられます。またドライフラワーとしても人気があり長く楽しむことができます。